皆さんこんにちは。ハードリセットインフォチャンネルに戻ってきてくれてありがとうございます。今日の動画では KiwiTV でアプリの使用、アクセスを簡単に有効、または無効にする方法をお見せしたいと思います。まずは設定に入ります。アプリのところまでスクロールします。ここで特別なアプリアクセスに進みます。ここに使用、アクセスがあります。基本的にアプリがあなたの行動やどれくらいの頻度で何かをしているかを制御できるようにします。他にもたくさんあります。だから Google を無効にしたい場合は無効にしてください。それで終わりです。皆さん見てくれてありがとう。いいね押してチャンネル登録。次の動画でお会いしましょう。次の動画はさようなら。